野島 T リーグ2025-2026シーズンは T リーグ公式 YouTube メンバーシップで。まもなく試合開始です。両チームの選手はコートへお入りください。木下マイスター東京が勝利すれば2対2、ワンゲームのビクトリーマッチへ。そして岡山イベントは青少年が勝利をすれば今日のゲームリビッツの勝利確定となります。勝てば4位以上、3位とは勝ち点1差に詰め寄ることになります。さあこの後皆さん青少年と一緒に戦って今シーズン最後の武道館勝利で締めくくりましょう。ここで第4マッチのジャッジを行う審判をお知らせします。第4マッチ主審松浦はじめ、副審藤井進が担当いたします。
ラストも全力で青にパワーを送っていきましょう。
ドラフトに対戦チームは11対2、広島マリカ東京の木村勝弘が取りました。これでゲームカウント2対1、次のゲームを木村勝弘が取れば最終のベストリーマッチへ。さあ、ここで勝利を決めつけるように皆さんこの後も顔に力を送って一緒に戦いましょう。
ここで岡山リベンジハオシュライタイムアウト。さあ苦しい時こそ皆さんの応援の力が必要です。6-7、1点ビハインド。皆さんの手拍子でメガホンで全力でハオシュライにエールを届けていきましょう。木下マイスター東京吉村和弘マッチポイントです。さあハオに力を送りましょう皆さん。
まで粘りの戦いを見せました岡山ディフェンスハウス相手を皆さん拍手お送りください。マッチカウント2対1の同点のためビクトリーマッチを行います。この後ビクトリーマッチは3分後15時28分15時28分よりビクトリーマッチを行います。ビクトリーマッチは1ゲームマッチのシングルス10ホールになった場合は2点差がつくまでデュースありで行われます。ビクトリーマッチはこの後3分後15時28分より行います。次の運命をかけたワンゲームマッチ勝利したチームの勝利となります。さあ今シーズンラストの武道館勝利で飾れるようにワンゲームマッチの短期決戦この後も皆さんの応援の力が必要です。ぜひ選手に力を送って今季最後の武道館一緒に勝利をここで掴み取りましょう。イベッツこのホーム岡山で負けるわけにはいきません。さあ皆さんラストも一緒に応援してくれる方拍手をもらってもいいですか。さあ皆さんもっともっと力が必要です。この後一緒に戦ってくれる方大きな拍手お願いしてもいいですか。ありがとうございます。今シーズンラストの